こんばんは、ジェーブラストチャンネルのあるちゃんです。今日はそろそろね、新学期っていうことで雑巾作ります。ハンドタオル、いらなくなったハンドタオルを使って雑巾作ります。で、まずこのハンドタオル、私は1枚ハンドタオル1枚を1枚の雑巾にします。あんまり分厚いのが好きじゃないとか、まあ、ちょっとたくさん作りたいっていう方はこれ半分に切ってもらって作ってください。私はね、このまま作ります。まずは半分に切って、でこんな感じでまず用意していきます。今日はね、雨降ってるんで、今庭のプチリフォームの動画を昨日上げたんですけど、そうなんですよ、今うちの庭がもともとこうね、こんな感じのお家やったんですけど、お庭やったんですけど、もうね、やっぱ庭師さんに来てもらうのも大変で、で自分たちでやっていこうと思うともっと大変で、もう手がちょっとかかって仕方ないなっていうことで、もう業者さんに頼んで、木はね、自分たちでこう値切りして、ある程度自分たちでこうしたんですけど、こう山みたいにこんもりなってて、であと何て言うの、すっごい大きいし、もうなんか何トンとかあるレベルの大きい石がゴンゴンゴンってこう壁として使われてたんで、岩垣っていうんですかね、だからさすがに自分たちでそれを動かすのは無理で、ユンボも持ってへんし、だから業者さんにお願いして、その土と石を避けてもらったんですよ。で、今さら地になってるところなんですけど、やっぱね、ちょっと防犯性悪くて気になってたので、今プチリフォームしてます。で、今日はでも雨なんで、多分昼からやむと思うから昼から続きできるんですけど、ちょっと今絶賛雨降ってる中なんで、ちょっとねその間にできることないかなと思って、雑巾作りしてます。で、今その手作りマスク、このマスクを、手作りマスクが流行ってるって言ったらいいんですけど、マスク売ってへんし、手作りマスクを作ってる方とか多いと思うんですけど、実は私もね、もうマスクがないってなった瞬間に、あ、マスク作ろうって思って材料買ったんですよ。ガーゼと、あのマスクのゴムと、あと何やろ、そんだけか買ったんですけどね、行方不明なんですよね私買ったものをね、買ったままにしてこう片付けへんと、そのままポイってそのままピッて置いちゃうんで、どっか行っちゃったんですよね。なんかでもまた新しく買うのもね、ちょっと気が引けて、気が引けるって言ったら変ですけど、なんかちょっともったいない、だって家を探せばどこかにはあるからそう、だからね、マスクも本当は作りたかったんですけど、ちょっとそれはまた見つかり次第作ろうかな。で、花粉症と鼻炎とがあって、夜寝るときに口をね開けて、夜寝るときに鼻が詰まって口を開けて寝てしまうことがあるんですよ。で、うちは寝室兼作業部屋が一緒なんですけど、基本的にずっと暖房がついてて、湿度もすごい低くて、なんかもう喉がらっからになるんで、だから寝るときに最近マスクをねつけるようになったんですけど、布製のマスク、それを作りたいんですよ、自分のこうサイズに合わせて。今使ってる布マスクがちょっと耳のゴムの部分が
短いんですよ。なんでちょっと窮屈なんで、もう少しゆとりがある、もしくはここでこう紐でくくれるやつ、ゴムで輪にしてへんと、自分でゴムでひっくくれるような、ゴムかもしくは紐でくくれるようなやつ作りたいなって思ってるんですけど、どうしようかなって感じ。はい、じゃあミシンで塗っていきます。調子悪いな。なんかね、さっきミシンがボビンがねめっちゃおかしくなってめっちゃなんかこんなんなったんですよ。見える？なんかここだけ急に尻尾生えたみたいな。なんかね、あ、抜けた。めっちゃボビンがちょっとおかしくなったんで、ボビンちょっと作り直しました。なんでこんなことなったの？尻尾ついてる。ですね、何があるか分かんないでしょ。どうせドーピンなんでね、気にしないですよ。さすがにちょっと、例えば自分に子供がいて、なんか
学校とかに持って行ったりとかするんやったらさすがにちょっとね気になりますけど、そうでない限り 人に見せへん家の中の掃除の分に関しては全然もう使えたらいいわけですから。もう糸もね今これ白色使ってますけど、やったらちょっと普段使わへん余った糸とかでも全然いいですよね。どうにかなります世の中。厚手のしっかりした感じが好きなんですよね。というわけで 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 枚の雑巾作りました。結構ね、まあ、下手くそなりにしっかり使える、こうなんていうかな、この厚手の感じしっかりこうゴシゴシできますよって感じ、いい感じにできました。よかったら皆さんも作ってみてくださいね。結構雑巾って買うと地味に高いじゃないですか。あの買ったことがないんであんまり値段が分かんないんですけど、雑巾のその相場をあんまり知らないんですけど、でも多分あの前にその買ったやつはもうすごい薄っぺらくて全然拭けないんですよ。これなら自分好みの好きな分厚さで作ったり自分の好きなサイズで作れるので、雑巾自分で作ってお掃除しましょう。はい、というわけで今日はこのミシンで雑巾を作るという動画でした。最後までご視聴ありがとうございます。よかったら高評価とチャンネル登録お願いします。それでは。